一般的には今日の講師橋本さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。早速なんですけど、はい、このアクアエロピクスの楽しさはどんなところにあるんでしょうか。お水の中で、運動することを結構遠ざけてしまう方がいらっしゃると思うんですね。私は泳げないとか、顔に水がかかってしまうのがちょっと嫌だっておっしゃって、遠ざかってしまう方多いと思うんですけれども、よくお水の中で運動するといいですよって、聞くと思うんですけれども、何をしていいかわからないっていう方もいらっしゃいますよね。そういう方々のためにですね、このエクササイズはお水の中に潜ったり泳いだりせずにですね、音楽に合わせて楽しく体を動かしていくというエクササイズになります。手具を使ったり、あとはグループになって、みんなで楽しくやりますのでね、そういう方々でも安心して、取り組めるプログラムだと思います。なるほど。ということは泳げない私でも安心して、できそうですね。そうですね、はい、よろしく。はい、まずウォーミングアップから始めましょう。体を温めて可動範囲を広げるのが目的です。はい、じゃあまず首のストレッチからいきます。はい、反対側です。はい、ゆっくり首を前に。はい、反対。はい、ゆっくり首を起こしたら手を前につなぎましょう。背中のストレッチ。後ろでつなぎましょう。はい、気持ちよく伸ばしましょう。やってみましょう。はい、この手は後ろにつきましょう。はい、プールに壁に足をつけましょう。はい、ゆっくり伸ばしていきます。一つずつアップ。後ろ向きになってプールの中に入りましょう。はい、プリエです。はい、お膝を。はい、ゆっくり宇宙空間を楽しむように。トントントン、した基本動作を連続して楽しく動いてみましょう。はい、まずはクロールの手で前4つ。はい、軽くちょっやりましょう。斜め前に回しながら出てきます。行きましょう。はい、まずはしっかりお水の上で押していきましょう。押して。グループエクササイズです。とにかくお友達と楽しんでやってください。はい、手を2人でつなぎましょう。はい、軽く膝を。はい、上スイングです。ウォーキングしましょう。はい、反対です。向かい合って、はい、肘をかけたら、はい、軽く跳ねていきましょう。はい、反対です。はい、背中と背中を合わせてみましょう。ウエストをひねります。トンパトンパ。はい、ウォーキングです。これを繰り返しながら何回かやってみましょう。はい、プレーです。はい、OK です。はい、今度は